レトロなディフェンダーなのに、なんでしょうこのただならぬ雰囲気が出てますよね。これは割とまだベーシックなんですけど、ツイステッド、車マイスター元でございます。今回お届けする動画はこちらでございます。さあ今回ご紹介するお車はこちらでございます。ツイステッドディフェンダー。いやーレトロなディフェンダーが四角いですよね。ここに書いてありますよね、 V8。 これそうなんです、これコンプリートカーなんですね。こちらツイステッド、こちらですね、イギリスのヨークシャーにありますツイステッドさんという、まあ、こちらのディフェンダーをですね、カスタマイズする、まあ、中古のディフェンダーを買い上げてフルレストはしてカスタマイズする、そういった会社なんですね。そちらの日本初上陸と。いやーかっこいいじゃないですか。さあそれでは詳しく見ていきましょう。さあこちらのベースとなっているモデルですね、こちらはディフェンダーの、まあ、新型一つ前のモデルですね。まあこちらもモデルサイクルが長かったんでね、かなりレトロなデザインなんですけども、こちらですよツイステッド、実はこちらシボレーのコルベット、こちらの V8 エンジンが搭載されてるんですね。いやいや先ほど実は試乗させてもらったんですけども、まあとんでもないパワーでしたよ。この車はかなり車重も重いでしょうが、もうびくともしないでそれを引っ張るパワーすごかったですね。こちらですね、ライト周りはすべて LED 化してますね、そしてもうこういったところですね、ここもですねツイステッド、そしてもう詳しくですね、もういやあちこちにツイステッド、そしてこちらドアのヒンジとかですね、こういったところもすべてこれアルミの削り出しなんですよね。いやいや、よって、まあ、ベースはディフェンダーですけども、まあ、ほぼツイステッドさんの方で新しく部品をですね作って、もう完全にカスタマイズしたコンプリートカーなんですね。いやーこちらはこのデザインが好きな方、これはたまんないんじゃないですかね。いいですね、このマットガードとかね、ここのフレームとかもね、ホイールとかも、ね、選べますからね。こちらはブラックのですね、こちらはスチールホイールかな、まあ他の車両にはですねアルミホイールついてたりしますからね。いやかっこいいじゃないですか。さあこちらタイヤですね、こちら BF グッドリッチ入ってますね、285の60の18インチ。サスペンションも多分これ変わってますね、ここに小指さすと見えるかな、ショックアブソーバーが独立式になってましたね。ほうほう、そして見えるかな、ここですね、スタビライザーも入ってますね。かっこいい。さあそしてリアですね、リアも285の60の18ですね、こちらですね、こちらがショックとサスが独立式になってましたね。フロントはストラット型ですよね。あこのマットガードがいいじゃないですか。さあ後ろこんな感じですね、ここエッジ効いてていいですね。このやっぱバックドアスペアタイヤがねかっこいいですよね。しかもここはしごもついてます。こういったものは全てですねいろいろカスタマイズで選ぶことができるんですね。こちらはディフェンダーの T110 というものですね、かっこいいですね。さあそれでは気になるエンジンを見ていきましょうかね。さあ見ていきましょう。さあこちらですね、
あ、ここですよ、 LS3、 こちらシボレーのコルベットですね。こちらに入っている 6.2 リッターの V8、 いやすごいじゃないですか。しかもですね、やっぱツイステッドさんチューンしてるんですよね。これですね、ツイステッド、ヨークシャー、イングランド。いやいや、まさかこのディフェンダーに V8 が乗るとは。いや、細かいところも全てカスタマイズされてるんですよね。しかもですね、ここですね、こちら全てこういった、まあ、遮音材ですよね。こういったところが至るところのフレームに組み込まれてると、よって、まあ、振動なり音ですよね、そういったものを吸収して非常にこちら乗り心地にもこうなしてるんですよね。いやすごいですね、細かいところに気が届く。いやすごいじゃないですか。エンジンルームぎっちり、かっこいい。さあでは中見てみましょう。ここいいですよね、ここ押してですね、じゃじゃんと。今こちらちょっとね、ビニール入ってますけども、こちらレカルのシートなんですね。こういったですね、レカルの革シートが入ってるんですね。こちらもカスタマイズでね、いろいろ選べるそうなんですけども、こちらですね、さすがにディフェンダー高いですね、地上高が。さあではお邪魔しましょう。お邪魔します。あ、こちらは左ハンドル仕様なんですね。助手席乗ってしまいましたね。まあ助手席から見てみましょうかね。助手席足元はですね、十分広いですよね。あ、ここですね、ツイステッド、ヨークシャー、ユニオンジャック。この辺のパネルはまあディフェンダーなんですけど、こちらですね、こちらは今アルパインさんのディスプレイオーディオ入ってますね。ディスプレイオーディオということは当然 Google、Apple、CarPlay ですね、こういったものに対応していると。あ、ここかっこいいじゃないですか、ツイステッド。ミラーがかわいい。さあ運転席こんな感じですね。ちなみにこちらはオートマチックですね。そしてこちらトランスファーですね。そしてこれマグネットなんですね。マグネットで止まるんですね。でパカッと、まあ、小物入れは小ぶりですね。もうすべてここアルカンターラですよ。ここですね、カード入りますね。いやいやいや、そしてここですね、ハーツさんのオーディオが入ってて、こんなちっちゃいスピーカーじゃ聞こえないよと。そんなことはないんですね。なんとなんとここの下にですねスピーカー入ってるんですね。そして後ろにも入ってますからね。ではちょっと助手席じゃなくて運転席行ってみましょうかね。さあ今日の手取り直して運転席行ってみましょう。パカッと、やっぱフロア高いですね。こちらですね、ここ取っ手が欲しいですけどね。じゃあハンドルを持って乗り込みましょう。お邪魔します。ほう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 、ドスンと。いやこれまた気密性が高いというかすごいんですよね、ドアの閉まる音が。さあこちらですね、メーターは3連ですね。こちらスピードメーターと、こちらはガソリンとかですね、と油温とかですね。そしてこちらタコメーター。シンプルですけどね、いいですね。このまたステアリングがいいですね、レトロで。皮巻きで3本スポーク、多分こちらもいろいろ選べるのかな。いやーまさにディフェンダー。こちらですね、ミラーも小さいですよね。まあ、先日ラングラー乗った時思ったんですけど、やはり窓が小さいんですよね、こういったタイプの SUV。 なるほどなるほど。さあそしてこちらちょっと小物入れですね、ドリンクホルダーが一つ、オートマチック。ちなみにシフト、こちらはですね、ここにシフトが出ますんでね、パターンが。そしてハザードと、まあワイパーとかですかね。そして窓の開閉、こちらですね、こちらとこちらですね。エアコン周りはこちらと。いやいや、レトロでいいじゃないですか、わかりやすい。そしてエアコン吹き出し口、いいですね。いやまたレカロシート、こちら座り心地がいいですね。ちなみにここですね、ちょっとこちらね、まあ元々のベース車両からそうなんですけど、なかなかちょっとね狭いんですけどね、なんか機
械的でいいですよね。うん、かっこいいじゃないですか。さあ後ろの席行ってみましょうかね。では後ろ見てみましょうかね。ガチ、この音がいいですね。うん、あ、なるほど。ここはちゃんとグリップがありますんでね、グリップを持って足をかけて、よいしょ、下ろしょ、お邪魔します。あー、なるほど、後ろの席の方がちょっとね高い映画館みたいなシアターシートになってるんですね。あー、それでもやっぱり天井高いですね。このツイステッド、そしてまあ広さですね。広さはまあ拳、さっきの私の運転のポジションで拳1個分ぐらいですかね。まあ決して広くはないですが、まあここでねそんなに人がくつろぐっていうことではないでしょう。こちらはエアコンの吹き出し口が2つ、うん、そして調整ですね。なるほどなるほど。まあ後ろは至ってシンプルですね。しかし本革シートですよ。こちらもですねカスタマイズいろいろできるそうですね。なるほど。やっぱでもすごい高いところからこう見える感じですね。後ろのラゲッジもこう覗けちゃうんですね。あ、なるほど。こちらちょっとね対面シートになってますけども、これはその日本の方機通らないので、ここは多分全て取っ払って、荷台になるんじゃないですかね。うん、いや見晴らしがいい、見晴らしがいい。これ後ろもまた面白いですね。うん、かっこいい。さあこちらはですね、これ色はブラックですね。こちらは2リッターの直列4気筒、こちらは、フォードのマスタングに搭載されているエンジンを乗っけた車なんですね。あ、こちらまたアルミかっこいいじゃないですか。あ、 BF グッドリッチホワイトレター入ってますね。また色が変わるとブラックが引き締まりますよね。うん、こちらもね2リットルさっき試乗したんですけども、まあ、こちらの方がパワー感としては扱いやすいですね。うん、先ほどの V8 はかなりパワフルだったので、ちょっとゆっくり走るのが難しいぐらいのね勢いでやったんですけど、こちらはあのどんな感じでも走れそうですけどね。あ、かっこいいじゃないですか。四角いですよねやっぱディフェンダーは。こちらはあれですね、窓ガラスがめくれになってるんですね。いや、これはかっこいいな。これが新車と同じような保証がついた、しかもコンプリートか自分の好みにカスタマイズできてると、これ最高じゃないですか。いやー、すごいな。ツイステッド恐るべしですね。さあこちらのツイステッドディフェンダーですね、こちらは、まあ、日本でですね、バリウェンスホールディング、こちらの、会社にですね属してます米自動車さん、こちらがですね、イギリスにありますツイステッド、こちらと代理店契約を結んで今回日本に初上陸したと。よって、まあ、整備とかですねそういったところは米自動車さん、こちらが全て受けようと。うん、そしてこちらはですね、まあ、当然お客様のもう好みどんなことでも対応しますよと、ああしてくれこうしてくれという細かいオーダーも受け入れ、そして現地ツイステッド、こちらイギリスですね、こちらで作成すると。しかもですねこちらでも1年に10台しか作れないと。まあそうですよね、これ完全手作業ですからね。そういった希少な車になるんですね。しかもこちらこの、まあ、カスタマイズした内容とかですね、こういった保証内容、こういったものを、NFT、こちらですね、非代替性トークン、こういったもので、まあ、書き換えできないんですね。違法に書き換えができないような、そういった安全性、保証もつけてるんですよね。まあ、自動車でですね、この NFT 採用したのって、私が知ってる限りだと、アルファロメオのトナーレ、この次に、初めてじゃないですかね。いや、車もこういったデジタルアート、こういったところにもですね自動車が入っていくんですね。いや素晴らしいですね。
さあいかがでしたでしょうか。ツイステッド、まあ金額はですね、まあ V8 直4それぞれ、まあ、4000万弱ぐらいですね。なかなかの金額するんですけども、まあ、こちらはもう本当世界で自分のためだけに、しかもこのデザインのディフェンダーでできるって、これはかなり希少ですよね。しかも年間10台しか作れないということですと、まあ、相当な希少車ですよね。いやこれは好きな人たまんないんじゃないですかね。米自動車さんのツイステッド、こちらお早めにご連絡をお願いします。さあいかがでしたでしょうか。今回はこちらのツイステッドディフェンダー、いやーかっこいいですね。こちらをご紹介しました。よろしければ高評価チャンネル登録の方よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。ツイステッドかっこいい。ちなみにこういったのもあるんですね。ブラックのアルミにこちらですね、ディスクブレーキ、そして赤キャリパーですね。赤キャリパーにもツイステッド入ってますよ。かっこいいじゃないですか。今回私は代官山の T サイト、こちらにですね来てるんですけども、このツイステッドさんの、まあ、日本初上陸のイベントですね、こちらに来てるんですけども、この室内、こちらの店内ですね、店内にこの水色の車両がありましたね。いやこれまたホイールは白ですよ。いやこういったまたポップな、ね、天井が白で、いやいいじゃないですか。こういったポップなディフェンダーもできると。いやツイステッドさん奥が深いですね。